お皿に置いたわ。柔らかい。腹いっぱいなんかな。柏もこうできるけど、多いんだこれ。こうできたけど。あずきちゃんおいしそうに食べてんな。あずきちゃんおいしいかい。おいしいね、おいしいおいしいおいしいね。うわ、おっとっとっと、危ない危ない、後ろひっくり返りそう。